の無茶ぶり実写無理関連のレオです。今後はですね、皆さん、ですね、これ何やって思われるかもしれないんですけど、またいつか動画でわかると思うので、皆さんよろしくお願いします。お知らせがあります。それが、今週の火曜、この日から、1週間、毎日投稿ウィークをしていきたいと思います。たった1週間だけでもね、毎日投稿やって、多分 YouTube といえばやっぱ毎日投稿っていうのはね、やっぱ主流だったじゃないですか。昔だったんですけど、やっぱ、一回やってみたいなって思いました。くしゃみってしたいことありますか？当たり前だと思うんですけど、生理現象の一つなのに、人工的にくしゃみを出すこともできるじゃないですか、一応。小よりっていうね、こうやってふさふさのやつを作って、それを鼻にこうやっていったら、くしゃみが出るってやつですね。で、なんと、くしゃみを止めれるツボみたいなのあるらしいんですよ。それは、ここ、鼻と唇、上唇の間のここなんですけど、こうやったらくしゃみがなくなるらしいんですね。なんで今回は、一回それを試して、ならないっていうのを証明したら、この、普通に水を口に含んで、ちょっと、くしゃみにこうやっても出ないんじゃないかっていうのをちょっとやってみたいと思います。じゃあこれで始めるの、まず、一緒でこれを作ります。これって嫌なんですよね。何回もくしゃみ出ちゃうんですよね。この後、絶対。嫌なんですよね。じゃあ、始めます。めっちゃ止まらんやん。いや、ちょっと待ってください。いや、わかりました。ちょっと、押さえてください、ちょっと。ちょっと、くしゃみしたいって言っちゃうんですけど。治りました。やっていきたいと思います。ちょっと、押さえてからやったら、多分、今思いました。あまりにも飲み物飲んでるときに、くしゃみしたいなと思ったことないんですよ。なんで、飲んじゃえば治ると思うんですよ。もともと治ってるのかもしれないですけど。いいですよ。じゃあ、またこれ進めます。まず氷は、絶対氷のせいで氷になるな。はい、できました。動画を見てくれてありがとうございました。チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。高評価もぜひ。次の動画も面白い動画を届けていきたいと思うので、ぜひ見てみてください。楽しみにしてくださいね。ちょっと警察やべえ。